懐かしの TB アレイ、恋しさ爆発。テレビアレ懐かしいんごね。ユーザーが悪いんだ。みんなつまんない言うからなくすのはわかるけど、ここまで徹底的になくすとは思わんかったんだ。ストーリーは TB アレイやな。参照アレイはきついんな。隠しクエストしつけてないんな。時間かかるしな。復帰した時の女の気持ちわかるわ。やるのめんどくせえよな。テレビアレイいらんけどプロ棋士もいらんよな。当チャンネルの意見、TB アレイの存在感は大切です。